青みがぽー、赤みがぽー。こんにちは、さよです。今回は赤楚さんからご提供いただきました LED キャンピングランタンをご紹介いたします。赤楚さんといえば僕の中のイメージとしては、ちっちゃいアクションカムとかウェアラブルカメラとかそういうものを作っているイメージでした。実際に僕も以前に赤楚さんの超小型のウェアラブルカメラキーチェーンというものをご紹介したことあるんですけどね、今でもバイク用のドラレコ代わりとしてめちゃくちゃ活躍しているんですけれど、 LED ランタンみたいなこういう製品まで作ってるとは思っていませんでした。まあそれはいいとして、最近僕あんまりねこういう案件とか受けないようにしてたんですけど、今撮影してるのこれ9月なんですけどね、9月10月といえば台風の時期じゃないですか。だからこういう非常用に使えそうなライトをちょうど買おうかと考えていたところに来た依頼なんで、思わず受けてしまいました。それでは開封していきましょう。メイドインチャイナって書いてますね。箱の中身はこれが全てです。ユーザーマニュアル、日本語表記は一切なさそうですけれど、そんな複雑なものでもないので多分雰囲気でわかると思います。こっちがゲットフリーと書いていて、あ、そうそう、赤楚さんってこういうカメラのイメージね。インスタとフェイスブックのフォローの紙が入っています。こちらがタイプ B のマイクロ USB 充電用ですね。そしてカラビナ、これは乾燥剤か。でこちらが本体です。外観から見ていきましょう。まず上面でいいですよね。上面が普通の懐中電灯がついています。で側面を見ていくと、可動式のグリップがついています。背面はブランブランぶら下げる用のフックがついています。本体側面下部、ここにキャップがあって、開けますと上側にタイプ B のポートがあって、下側に普通のタイプ A の USB ポートがあります。この上のタイプ B は充電用で、下側のタイプ A はおそらくモバイルバッテリーとしても使えるんじゃないでしょうかね。ちょっと今取説読んでないんで当てずっぽうで言ってますけど、多分そうだと思います。でスイッチがこれでしょうかね。はい、柔らかいのでこれがスイッチのようです。今バッテリー充電してないんですけど、ちょっとぐらい残ってますよね。押してみましょう。光りました。眩しい。これ直視するとね、目がってなりますよ。でもう一度押すと、はい、こっちのライトの光が光量が落ちましたね。ちょっと画像がジャミジャミになってますけど、でもう一度押すとランタン部というかね、ここの横の部分が光りました。この周りぐるっと360度均一に照らしてくれます。これはめちゃめちゃ利便性が高いです。はい、もう一度押してみましょう。はい、照度が落ちました。さっきのが強で、これが弱って感じでしょうかね。ちょっとまたこれジャミジャミになりますね。次押します。あれ、赤色に光りました。一応これは非常用でしょうか。ただなんか昭和の大人って感じの雰囲気ですね。ではもう一度押しましょう。パトライトモードになりましたね。このモードは非常事態を知らせるって感じですね。エマージェンシーモード。結構使い道ありそうな気がします。でもう一度押すとこれで終わりですね。長押しはあるのかな。長押しという概念はないらしいですね。一度照明全部落としてみます。今撮影している場所、照明を落とすとこれぐらい暗くなるんですけど、この状態で赤楚ランタンをつけてみましょう。はい、このようにね、動画撮影用にも使えそうなレベルで明るいですね。それでは赤楚 LED キャンピングランタン LY20 の詳細をね、商品ページの方から見ていきましょう。歌い文句が暗闇に恐れず楽しんでいきましょうということで、6つの点灯モード、懐中電灯のハイとロー、側面ランプのハイとロー、赤いランプとパトランプ、そうですね、6つのモードです。IPX4 生活防水仕様、ガチ防水ってわけじゃないんですね。ちょっと雨に濡れるぐらいなら大丈夫な感じです。SOS
これはさっきのパトランプで USB 充電バッテリー機能付き防災用具ということで、こっちの懐中電灯モードの時がハイの時に照射距離 500m、 ローで 200m、 連続の稼働時間、ランタン部が6時間から8時間、懐中電灯部が7時間から9時間持つらしいです。バッテリー容量は 3000mAh で、やはり予想通りモバイルバッテリーとしても使用できるようです。ただ 3000mAh なので本当に緊急事態よって感じで過度な期待はできない性能だと思います。あとはテントライトとか防災用とか、もうパッと見て誰でも使い道が想像できるようなシンプルな商品になっています。特徴はざっとこんな感じです。ちょっと今からここ USB 挿して充電してみます。充電中はここのスイッチが光るようです。充電しながら使えるのかどうか試してみましょうか。今充電中で押してみます。はい、光りましたね。地味なことなんですが、僕はこういう部分非常に大事だと思っているので強調しておきます。赤楚 LED ランタン LY20 は給電しながらでも使用することが可能です。僕の家にはね、懐中電灯の類がね、これとこれとこれとこれだけなんですよね。でこれは枕元に置く緩いライトですよね。でこっちはねランタンと似た性能がついてるんですけど、1回押すと懐中電灯のハイビームですね、2回目押すとロービーム、3回目押すとここの側面が光って、もう一度押すとエマージェンシーモード。これはどっちかというと車いじったりする作業用で、こう全体を大きく照らすっていうものではないんで、防災用としてはね使えなくはないですけど役不足かなって感じです。こっちはアストロプロダクツで購入した完全な作業用ライトです。1回押すとここが光って、2回目押すとここのワークライトハイビームですね。でもう一度押すとロービームっていう感じのもの。これがダイソーで買った LED 豆球ですね。モバイルバッテリーにつないでこんな感じで光る。これは別にハイとかローとかいろいろないです。ただもうぼんやり光るだけね。 LED 裸電球って感じですかね。手持ちの武器がねほんとこれぐらいですごく心もとなかったんですよね。でやっぱりちょっとガチなやつが一つ欲しいなって思ってたんですよね。いや本当に赤楚さんありがとうございます。気になるお値段なんですが、現在 Amazon で2480円で売られています。そして300円クーポンがあるので2180円ですね。かなり安く販売されています。こちらの商品 URL は動画の概要欄に記載しておきますので、気になる方はチェックしてみてはいかがでしょうか。あとね、赤楚さんと交渉しますが、もしこれより安くなるクーポン発行されたら同じく動画概要欄に記載しておきます。はい、ここまで赤楚さんからご提供いただきました LED ランタン LY20 をご紹介いたしましたが、いかがだったでしょうか。やっぱり一家に一台こういういいものがあると安心感が違うと思います。僕はこの赤楚 LED ランタンめちゃめちゃ気に入ったので、常備というかね普段使いで使ってしまいそうなので、非常時で困らないようにこまめに充電して使おうと思います。ということで今回は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。さようなら。逮捕